こんばんは、ポテリンコです。今日は勝谷さんの宅配サービスがある勝谷さんのカツを食べたいと思います。今日買ったのはカツカレーと、なんだ、カツ丼と、エビとヒレとメンチカツのお弁当の3種類です。こんな感じです。ちゃんと入ってるかな。感謝祭やってます。それではカレーから食べたいと思います。わあ、これどうやって食べるの。わあ、食べ方がわからん。わあ、二層式、すごい二層式。お漬物も、お漬物これもう投入しよう。カレーがなんか黒いです。黒カレーです。食ってます。わあ、辛そうなカレー。匂いが辛そう。それではいただきます。最初にカツカレーを食べたいと思います。マイルドカレーです。うん、カツが美味しい。あ、お漬物が美味しい。なんか田舎のばあちゃん家のお漬物の味。いつも分厚いですよ。きっとご飯の量も普通のお弁当さんより屋さんより多いような気がする。ポテリンコの顔隠れる、顎が出るかもしれんけど。初めて食べたけど美味しいです。食べました。次何にしようかな、どっちにしようかな、何にしようって、あと2つしかないけど、どっちにしようかな。オーソドックスにカツ丼いきます。6番。あ、三つ葉が入ってる。はい、三つ葉も入ってます。かわいく。わあ、どこから食べようかな。薄味、あっさりしたカツ丼です。カツもでかいですよ。ほら、最後のカツです。最後の一口で、食べました。では最後のなんだっけ、エビとエビヒレメンチカツ弁当、丼弁当、最後に食べたいと思います。三つ葉もたっぷりです。重いです。一番重いです。これはソースのタイプと
卵とじのタイプがあります。2種類から選べます。ソースのタイプはキャベツも乗ってました。どれから食べる？わ、チーズみたい。チーズじゃないけど、あら、飛んじゃった。失礼。エビプリプリ。ご飯。メンチカツも分厚い。メンチカツ。しょっぱ、酸っぱ、おいしい。あ、酸っぱ、しょっぱ。味変なアップルパイ、気になる。最後のヒレカツです。柔らかい。最後のご飯か。最後のご飯で。ごちそうさまでした。でした。一番美味しかったのはカツカレーでした。一番最初に食べたカツカレーが美味しかったです。スパイスが効いてまろやかで美味しかったです。カツもサクサクでした。美味しかったです。では